こんにちは。ステレオカメラの相葉です。今回ご覧いただいてますカメラは、バラックライカのですね、定番人気モデル、ライカ 3F のですね、こちらの、ここですね、シンクルマモリがですね、赤い刻印で描かれております。通称、レッドダイヤルと呼ばれるモデルになりますね。バラナックといえば、もうこの 3F というふうに、定番の一番たくさん作られたですね、一番売れたモデルになってますね。でもって、その中でも人気の高い今回はこのセルフタイマー付きのモデルとなっております。では、外観から見ていきます。外観はですね、大変綺麗で、こう目につくようなですね、すれ当たり、凹みなどの、瑕疵は見当たらないですね。この軍艦部とか、このダイヤルの部分見ていただいてもですね、すれとか塗装の摩耗など、見られないのがお分かりいただけると思います。はい。サイドも綺麗ですね。金具の跡とかですね。もうほぼ見られないですね。はい。ここにですね、強いて言えば、ちょっとここに跡があるかなという感じですね。まあ、よく見ないとわからん感じですね。はい。フロントも綺麗ですね。ダイヤル部分に、メッキの摩耗とかですね、もないんですね。はい。底蓋も大変綺麗で、こういった細かいすれはちょっと見られますけれども、はい、三脚の跡とかですね、地面に置いてガリガリやったりとか、当たったりとかはしてないですね。はい。大変綺麗な状態ですね。はい。針側もですね、こういった、欠けたりとかですね、剥がれたりしやすい部分もしっかりとしてますね。はい。針側は 100% 綺麗な状態ですね。切れたり、浮いてパキパキしたりですね、補修の跡があったりもしないですね。はい。続いて、ファインダーですけれども、ファインダーも、この前面から見てですね、曇りカビバルサム切れとか、ゴミ散り混入見られないですね。綺麗ですね、スッキリ。接眼部からこちら覗いてみてもですね、左側が、フォーカシングファインダーですけれども、暗くなったりとかですね、もちろんバルサム、ゴミ散り混入なく、スッキリと見えてますね。二重像もくっきりはっきりとコントラスト強く出ておりまして、ピント合わせに難はないですね。で、右側のこちらフレーミングファインダーですけれども、こちらもゴミ散り混入とかですね、曇りカビ、黄ばみなどなく、すっきりと見えております。ピント合わせ、フレーミングともにですね、難のない、クリアなファインダーです。このアイキャップもですね、新しいものが取り付けられておりまして、大変綺麗ですね。はい。ということで、続いては、シャッターをチェックしていきます。上のダイヤルが高速側、フロントの、ダイヤルが低速側になってますね。低速の1秒から状態をチェックしていきます。これ1秒ですね。はい。はい、安定して切れてますね。続いて、これが2分の1秒です。はい。きっちり可変してますね。はい。こちらも安定して切れてます。続いて、5分の1秒になりますね。はい。ちょっと早かったですね。5分の1秒ですね。きっちりで切れてるんですけれども、シャッター膜の、遅れとかですね、シャッターに粘りないのがお分かりいただけますね。では続いて、はい。100分の1秒、スナップなどではよくお使いになるスピードだと思います。はい。この上側のダイヤルですね。はい。シャッター音も変わりましてですね、しっかりとこれ切れているのがお分かりいただけます。はい。じゃあここでセルフタイマーをチェックしていきますね。このレバーをぐっと下げてもらって、ここのスイッチでスタートいたします。途中秒くらいの時にしっかり動いてますね。はい、ここでシャッター切れまして、はい。最後までしっかりと動作しております。はい。低速から高速までですね、一応1000分の1秒までチェックしておりますので、シャッタースピードに難はありません。底蓋を外していきます。底蓋外しても中身は大変綺麗で、金属の錆、汚れなどないですね。スプール もちろんオリジナルが付属しております。はい。底蓋もしっくりと閉まってますね。緩すぎたりきつすぎたりとかしていないです。
付属品はこちらのボディキャップ。はいですね。でもって、本個体ですけれども、宇都宮のライカショップ倉持様にてオーバーホールを施していただいております。シャッター、ファインダー、オーバーホールと、シャッター幕とミラーを交換してくれてますね。ということで、はい。大変状態のいいですね、オーバーホール済みのバルナックライカの、代表的モデル、ライカ 3F のレッドダイヤル、セルフタイマー付きになっております。ぜひお早めにチェックしてみてください。以上です。